这不能用，他过来了，是他吗？好久不见。他叫加藤才子，我住第266集主人公，也是节目后来的主持人之一。去年因丈夫工作突然调动，才子随家人一起搬回了日本，期间一直和节目组保持着联系，寻找再续前缘的机会。我回来到上海了，耶，好开心。听说这集的主人公呢是特别喜欢中国古代文化的日本人，但是呢我不知道他的性别年龄，真的什么都不知道。这次节目组下血本，特别邀请才子回国参与为期十天的我住拍摄。时隔一年，才子的中国之旅将会遇见怎样的主人公呢？现在是一个交通发达、人口流动激烈的时代。一个人为什么要生活在那块土地，一定有着很深层的理由。しました。こんにちは。よろしくお願いします。これはやっぱり今日のファッションのポイントは？今日はどういった？このズボンって、はい、あ、多分ちょっとそうですね。なんかそれっぽいやつなのかなっていうのをターボで買ったんですけど、まあでも夏用なんで結構涼しい。这位面对镜头有点手足无措的日本男生，就是本期的主人公淡路恒平。在上海定居三年的他，和节目组约在这里见面的理由是。今からいつもはどこですか？住所店。本屋さん巡りは結構好きなので。ここ？ここじゃないけども。面白い。見てみます？看。もう味道就不一样了。ですね。还是古董，还有古书的味道就不一样了。那个上面的你能读出来是什么？这个是有名的，这是唐伯虎吗？不是，唐寅是那个明代的，这个是唐代的杜甫，像杜甫、嗯，还有这是王之涣啊，我喜欢，嗨啊，王之涣，嗨，天哪，王之涣不说我都忘了。白日依山尽，那个黄河入海流，这个部分是那个长安三万里的也，那个李白。对白唱的，对，这部分就是欲穷千里目，更上一层楼。这个我们应该都知道。これも有名です。明治夜光杯，密饮琵琶马上醉，醉入沙场君莫笑，古来阵阵谁人回。これは砂漠のなんていうんですかね、まあ兵士がこう戦争に行くんですけども、そう、まあいつともない命なんで、なんかまあ今を楽しもうみたいな、ちょっとこう。切な的な人です。因为我都不知道什么意思。結構数覚えてらっしゃるってことですよ、ね。見たら分かるんですけども、暗証ができないのですね。なんか中国人みんなベイできるんですね。そうそう、今。あれがすごい。そうですよね。我不会背。因为我自己比较喜欢看宫斗剧嘛，然后看到宫斗剧里面的皇后呀，还有臣妾不敢的那些人，就是他们用诗歌来表达心情嘛。我觉得古代的人很辛苦，古代人很辛苦，表达的也不太自由。没有经历过熟读并背诵全文的淡路，却有着令在场中国人都惊讶的古诗知识储备。这是怎么做到的呢？大学とかも専門で中国古典文学、文学部ですね。はい、文学部です。怪不得，怪不得。でもじゃあ、でも仕事とはきっと違うことをやってる。そうですね。もう全く大学のうちはもうそうですね。仕事関係ないことというか。从这种冷门专业毕业的日本人，在中国会从事怎样的工作呢？第二天，
好奇的才子前来拜访他的公司。啊，天猫、京东、快过，好奇。啊，我们是那个找那个来自日本的阿巴吉桑，是你吗？很时尚的公司，すごい大きい会社。我想象中，哇，早上会大家在这边开小会一起。こんにちは。ここが営業の僕が所属する営業のチーム。営業なんですか？営業でしたね。そう、すごいびっくりして。営業です。昨日と着てる服装は全然違う。そう。但陆的气质和大家所熟知的商务并不相符，他是如何应聘来到了这个岗位的呢？全然営業、営業っぽくないですか？そう、ぽくないです。私何かクリエイターさんか何かかなと思ってたんですよ。クリエイティビティどうなの？クリエイティビティどうなんですか？どうなんですかね。なんかこう陶芸とかしてるのかなみたいな。なるほどね。そう。時に面接やったのは誰ですか？僕です。はい。最初の印象は？そうそうそう。最初の印象はもう何喋ってるか分かんないな。また。ちょうどうちの代表が。何も知らずに来ました。代表から見て淡路さんってどんな方ですか？なんて言ったんやろ。いろいろあるじゃないですか。AJがどんな人かですね。うん。AJ って言われてる。AJ、淡路さん。淡路の、ああ、AJ ね。それも言ってない。そう、そう言ったら、淡路です、お願いします。自分から AJ です。いや、もうキャラ全く違う。昨日のキャラと違ったし。まあ、ポテンシャルもあると思います。初対面そんな印象良くなかったです。もらって僕の。一回落としたんで。え？ちょっと詳しく、詳しく。詳しく、詳しく。というと。ビデオ面接で僕上海に行って彼が日本にいたんですよ。でビデオ面接した時にもう終わってからめちゃくちゃ感じ悪いやつや。これは絶対社風にも合わんと思って一回落としたんですけど。どこか印象が。そうそうそう。まあ世の中達観してる感じだったんですよね。なんか車に構えて。そうだったな。あれだ。昨日のモードだ。そうだ。老板说的是他开启一下昨天的诗人的。模式。学歴もちょっとあったかもしれないですよ。まあ経歴が兄弟出身なんで。兄弟。みんな兄弟知ってる？東の東大、西の京大だからね。まあ日本一の大学の一つですね。京大の人ってちょっと変わってる変態っぽい。ありますよ、あります。本当に出張とか行くと同じ部屋になることも結構あるんですけど、本当に漢詩の本読んでますね。だから。なんかちょっと兄弟なんですよ。そう、そう、もうそのねワードが全部をね、こう兄弟这个关键词是特别代表是淡路さん、AJさんね。本当に、うん、と思う。日本人の感覚からすると多分そうかなってね。ありがとうございます。いや、もうこのイケメンはもうねフォンミエに使いたいぐらいイケメン。ニヤニヤします。すみません、ありがとうございます。何言ってるか分かんない人をなぜ採用しようと思ったの？一番ね、冗談ですけど、うん、冗談だ。まあそうですけど、彼はそのやっぱり本気でこう中国でやるっていうそのなんだろう、片道切符を喜んで取りに来るみたいな。昨日一昨日中国に好きになったとかじゃないので、今までこう積み重ねてきたものを最大化できるっていうのでうちを選んでくれたんです。ああ、それだったらちゃんとコミットしてくれるんだろうなっていうところにかけて採用しました。本以为淡路的专业在工作上毫无用武之地，没想到，これか。わあ、すごい。この辺とか。ガオグイフェイの写真がある。ガオグイ。ガオグイフェイ分かりますか？是《延禧攻略》的一个角色。如懿传的话，同样是演的。そうですね。なんかこれ。中国人にとっての化粧って昔はどんなんだったっけみたいなところとかからこうなんか話をちょっとしていきましょうみたいな感じだった記憶があります。为了拿下客户，淡路在营销方案中列举了中国从唐朝到现代超过千年的妆容特征变化。
これどうやって調べたんですか？あのただ元々なんかこの辺の表現が美しい女性の決まった方だったよなっていう事実は事実というか知識としては知ってたので、ソンスで結構出てくるような表現だったりとか。あ、はい、なるほどね、美人をこう、はいはい、言う時、ね、言う時の、はい、我看了他的资料是非常同意的一个点是，就是中国女性比较关注的是护肤养品，但是彩妆方面呢不太注意到，但是口红是非常重要，这个是我也感觉到了。主要是美美的皮肤加大红色很显眼的口红。哇，懐かしい。こんなこんな。はいはい。そうですね。リアクション。リアクションすごく良かったですよ。まずなぜ将来こうなるのかっていうのを過去からロジカルに未来予測するっていう会社があんまりいないみたいで、これだけだって細かく作ったらすごく情熱伝わりますよね。もちろんそうですね。なんか普通こういうのって重い作業でいやいややるんですけど、彼はこういうのを待ってました的な感じで。思ってるのはこういう知識どこで使うんでしょう。そうそう、いやもうほぼほぼだってこれぐらいですよ。でもほんまに使ったのあまりなんか中国人のお客さんとちょっとそういうなんかお酒の席とかでそういう話題になったりとかしたらちょっとまあ距離縮まるスピード早かったりとかはあったりしますけれども、だからできる営業なんだと。そうですね、これが野口さんの営業テクニックということかなと。お酒飲めます？弱いです。なんかそれはイメージ通りだ。下班后节目组跟随淡路回到了他独居的出租屋。一番上ですね。一番上ですね。あ、お邪魔します。入って大丈夫ですか？どうぞ。リッパは、あ、すごい、なんかとっても変わった構造をしている。そうなんですよ、変わった間取り。これ何？小上がり。何？収納とかですか？あ、なんか収納ですね、これ。開けたい、開けてもいい？あ、どうぞどうぞ。その前にやっぱり一人暮らしの感じ、脱いだままその前だ。わあ、果然是初代図の感じですよね。初代図の感じ。本、これ全部監視の本で。そうですね。え、すごい。あー、シュシュ、いやいや、もうこれね、もうね、常温で冷蔵庫入れてもいいです。あ、はい、ちょっと。了解です、了解です。私が入れますから、はいはい。顺便我们可以看冰箱里放什么东西呢。一人暮らしの日本なんです。ちょっと待って。いや、これはちょっといろいろあったんですよ。いや、なんかすごい飲まないって言って家ですごい飲んでるみたいに思った。淡路告诉才子，只要有闲暇时间，他不论是在家还是在交通工具上，基本都在读诗。あとは、まあでもこれもやっぱ好きですね。この中越地中二十二言外の黄金数九夜，上部有两间，空香松子路。幽霊陰未眠っていう、これすごく好き。いいっていうのは、はい、特にどこがいいとか。なんかオチが綺麗っていうところと、そのオチに余韻があってイメージができるっていうのが、うん、まあ、秋の夜で、まあ、なんかあなたを思ってるけどなかなか会えないみたいな状況の中で、まあ、あの一人でなんかやるせなさを持ってこう散歩して涼しい夜のことを歌ってるんですけども、まあ、松笠が一個パコッとこう落ちて、うん、でその響きでどこから落ちたんだろうってなった時に、 あれはきっと思っている人はきっと寝てないんだなって、こうちょっとまあ自分の中でささやかにこう感じて、で会いたいって感情だととか友達を思ってるよって感情なんですけども、なんかそれをこうあのなんか綺麗に留めて、こういう感じのこうなんていうんですかね、直接には言わないし、で実際なんか見てるのは一人ぼっちで風景を見てるとか何か感じてるところが多いんですけども、なんかそれでこうふと友達を思ったみたいなところをちょっと混ぜ入れて書いたりしてて、うん、なんかそういうのを見てるとこの人はかっこいいなじゃなくてなんか綺麗だなっていう。学習让人家困的。なんかね、我也不好意思嘛，就是想了解一下，但是看到这些字就很容易犯困的。这个人现在超级兴奋。そう、めっちゃ興奮。そうそう。
アージさんってね、ここに来るのは片道切符って言ってた、うん、そうですよね。そう、正直なところ教えてくださいよ、はい、そんな当時なんかウェブの広告とかやってたんですけども、別になんかそこでプロになって突き抜けることって自分のやりがいだっけみたいな、まあ、いわゆるなんか業界でなんかね、いわゆるすごいって言われてる人たちとかほどは多分こだわれる熱量は絶対ないなって思ったんですね。自分の人生のテーマみたいなものってなんだっけみたいなことを、まあ、ちょっと30歳の誕生日を迎えたタイミングとかで、まあ、考えるきっかけがあった、まあ、その自分でずっとそういう、まあ、中国関連のことが好き で結局まあなんかそういうところが人生ともう一生絡まないっていうのは多分なんか自分がなんかまあ、すごいこれも大げさなんですけど、多分死ぬ時のこととかを考えた時に絶対後悔するなみたいな、めっちゃわかる私、死ぬ時絶対後悔するって、そうなんかあ行かなかったけど行っときゃよかったなっていう風になんかなる絵が自分の中で見えちゃって、その時に因为热爱淡路下定决心要离中国古典文学更近一些，所以找到了现在这份工作。经历了一波三折的面试后，终于被录用的他却遇到了疫情爆发。当时公司也劝淡路重新考虑，但他毅然决定来到中国。僕の上司は片道切符をなんとか掴んだみたいな言い方をしてたんですけども、なんか僕からしたらなんかあれは絶対に手放しちゃいけないなっていう感じでしたね。本当にその時は、まあ、今も思ってますし。淡路虽然踏上了神往已久的土地。但他究竟能否在这里找到志同道合的人呢？下集揭晓。知道他私下的爱好吗？有，不知道，你有没有兴趣？你没有兴趣。你知道他平时就是喜欢什么体系之类的？哎，这个知道，因为。今まで一番幸せなモメントは何でしたか？展覧会。展覧会。私たち没有文化的人見せたらみんな、ああ、すごいですね。もったいない、もったいない、太可惜了。天生如才必有用，千金散尽。